い、こんにちは。西荻フレンドリースクール事務局の松浦です。西荻フレンドリースクール公式ブログ幼児教育支援 .com 動画版、本日のテーマです。子どもの心に残る話し方です。それでは西荻フレンドリースクール、願書面接担当もろもろ河野慎介先生です。よろしくお願いいたします。はい、どうも、はい、お願いいたします。こんにちは。こんにちは。まあ時間的にもうこんばんはの時間だ、ね、そう、今言いそうになった僕もさっき1回目ね、あのこんばんはって言っちゃって撮り直したんですけれども、はい、あの今ね受験の時期で、はい、フレンドリーの状況としては子供たちはもうひたすら問題演習をね、開けてもくれてもやってるような状況で、親御さんたちは面接祭りを日々やっている感じでね、うん、もうすごい方だと毎日月火水木金とね、いやもうなんかあの面接の練習を、はい、1日1時間ずつぐらいでやってる方もいらっしゃいますけどもね。いやもうなんか外部の方も含めて今日なんか俺朝、てか昼から夜までずっとやってて、最後頭オーバーヒートしてました危なかったですね何組見たかなというぐらいやってますけれどもね、分かんなくなってたそう、そのぐらいに今はもう面接なんですけども、今日はちょっとね、内容変えまして、あの子供のね関わりだったりそういった話なんですけども、その子供の心に残る話し方、はいはい、この YouTube でもちょっと触れたのかな、わかんないですけど、うん、例えばなんか、まあ今の時期とかでも、まあどの時期でもあるか、小学生とかもなんかしょうもないいたずらだったりとか、トラブルとか起きるときに、なんでそれしちゃったのっていう話をするじゃないですか。うん、で、慣れてない場合、まあ僕も入ってすぐの時とかそうだったと思うんですけど、なんだろうな、怖がらせて終わっちゃったりしかねないじゃないですか、うん、でも大事なのって、うん、子供がごめんなさいを言うことじゃなくて、まあ企業で言えば再発防止よね、うん、次しないようにするにはどうすればいいかと、なんで悪いかが分からないといけないじゃないですか。それをするためにはどうすればいいか、まあ今回のね内容下にあの指導注意教えるっていうのもあるから、どうしたら次間違えないかとかも含めて、どのような部分気をつけて話しかけていくのが大事なのかなっていう、うん、まあ、話し方の比率とかも含めてなんだけど、多分今マスターが言ってるのは、うん、その怒り方とかその注意の仕方とかそういうことを言ってると思うんだけど、うん、まずなんか一番勘違いしてる人が多いのが、なんだろう、まあ、こんなに怒られたからもうやらないだろうとか、うん、もうとにかくめちゃめちゃ怒ってビビらせて、うんうんうん、もうこんなにひどい目にあったんだからもうやんないだろうっていう、うん、なんていうか目的を込めて怒る人って正直結構いて、で僕の知ってる大人の人とかでもめちゃくちゃ怒るんですよ、うん、そしたらその時は最後言ったセリフが、もうこんだけ怒ったらね、もうこんな思いしたくないでしょう、うん、でも正直そのやり方って子供またやるんですよね、はあ、うん、だって納得してないし、ああそっか、早く終われよって思いながらしか聞いてないし、そんなのゴール地点が、ああ怖かったになっちゃうと、そもそもなんだっけになっちゃう、うん、っていうか、それではいはいって言っとけば終わるし、うん、あ、うん、根本解決はなんないっていうか、ね、そんなんで懲りるんだったら、はい、何も、うんうん、なんだろう、パワハラと同じだしね、死ぬほど怒って、うん、ガーン怒って、そうね、うん、でもそんなんで何の意味もないから、うんうん、まあなんだろう、残る、心に残る、僕なんかはそう、よくやるのは、うん、幼児でも小学生でも、もう悪いこととかいけないこととか、なんかやらかした時とか来て、何やったか言ってみてって、うんうん、ですごく言いたがらなかったり、もう子供自身も分かってるから、うん、言いたがらなかったり、すごいちっちゃい声で言ったりしてんだけど、理由としては僕は必ず言うのが、自分が何したか自分の言葉で言えなかったらまたやるでしょ、うんうんうん、だから何がやっいけなかったか言ってみて、合ってたら合ってるよっていうし、違ったら違うよっていうし、とりあえず喋ってみて、うん、で僕はじっと待つ、もう無言で目だけ見て、うん、もうひたすら待ち続けて、喋ったらそれ違うって、そう合ってるよっつって、分かってんじゃんって、まあ、それ分かってんだったら次やないでくんないって、本当に基本始め1回目それだけ、うん、ぐらいでやってて、分かる子はね、それでもほぼ分かる、うん、なんかよくやりがちなのが、初め頑張って待ってるんだけど、あまりにも答えられないからじれたくなって助け舟を出すと、で助け舟出すとこまではいいじゃないですか、うん、助け舟は僕は出すよ、助け舟が多すぎちゃう時があるっていうね、まあだから忍耐だからね、うん、僕は
目を見つめ続けたまま2時間ぐらい待ったこともあるし、おそうだからでもそんぐらいしないと、うん、だから要は本人の中でうまくねまとめていく作業って必要ですもんね。いやもうもちろんこっち助け目なんです、うん、いやそれ違くないって、うんうん、こういうこともやんなかったとか、うんうん、でどうしてもやっぱりまあこう喋りがそんなにうまくなくて、うんうんうん、やっぱ喋れよ言えよって言ってもやっぱ言えない子は言えないし絶対に そうだよね、そういう子に関しては、うん、まあうんいいえとかそれでいけるようにこっちが喋って、うんうん、そういうことやってたのとか、まあ、これあイエスので答えれるイエスので答えれるように書いてあげるとか そう、うん、でそれはどういいのって言いながらこうとりあえず向こうにこうなんだろういいか悪いかどれをやったかこれをやったかって決定権を与えないと、うんうんうん、こっち人をひたすらこっちだけ喋ってたら向こう聞いてないし絶対に そうだね、それが僕一番嫌で時間の無駄すぎて、うんうん、だって子供からしたら神妙な顔してうなずいてればいつか終わるぜっていうことになっちゃうんですよね。本当に嫌なのは自分の悪いことを自分の口で永遠に言わされ続けるっていうのが、うんうん、そうね、うん、嫌なはずだし、そうだからこっちはもう聞いてるだけ、うんうん、で2度目3度目の時また同じ話しなきゃいけないのって、うんうん、言ってこっちがヒートアップしないようにはしてるかな、うん、こっちがヒートアップしないように、うん、初め大事な気がする、うん、まあ時と場合によってはヒートアップしなきゃいけない時もあるんだけどねとしてるように見せる時もありますね、まあ、そうあの実際しないよやっぱこっちもやっぱり、うん何度もされたからね、実際にその本当にっていうか、心が動いてるわけじゃないですか、ね、あの僕怒るのは全部演技だと思ってる、ね、はい、そうですね。めちゃくちゃ僕怒ってる時でも冷静ですよ、ね、全部演技なんで、うん、基本的には、うん、引き時と攻め時を見極めてやってるから、うん、だから、うん、やっぱねこっちも感情の生き物だし人間だからたまにそういうのを見せる時もある。やっぱされてムカつくのって大人も子供も共通だから、うんうんうん、そこはやっぱりそういう行動をしたらこっちもムカつくんだよっていうのは、うんうんうん、やっぱり若干のこっちの感情の変化を見せてあげないと、うんうん、そう、ね、そうだから分かれない気づけないこともありますからね、うん、そのぐらいしないとね、そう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 、ちょっとね相手がえやばって思うぐらいのちょっと威圧感を出して、うんうんうん、感情をちょっと出して怒るっていうのは僕は必要かなとは、うんうんうん、まあコロッとすぐ元に戻るから僕はもう。ただね、紐のついた水筒とか振り回したら危ないからね。なんかねそれぶつかったりしたらね。直撃したことあります。痛いよね。すごい痛いですね。うんうん、そうだ、まあ、1回目は僕は許すことにしてるから許すんだけど、はい、マジで痛くて。おすごい。はい、そうだから、のは何を言いたいかというと、はい、ごめんなさい、ごめんなさい。こっち主体で喋り続けて、こっちの、なんだろう、もう言いたいことだけ言うっていうのは、子供にしてみたら何の意味もないっていうことだから、うんうん、まず相手に喋らせ続ける、うんうんうん。まず何したのか言ってみって。うん、で、言わなかったら、あの戦いってね、一回決着がつくとね、結構ね、その後がだんだん楽になってくっていうのが僕の今までの経験で、はいはい、喋んないやつって永遠に喋んないんですよ。そうですね、で頑固なやつって永遠に頑固で、うん、もう本当に大変なんだけど、どうするの？だから戦う。あ、もう意地でも1回目はめちゃくちゃ時間かかってでもやると。意地でも1回目は。うん、で、2回目もやる。だから向こうが、だから結局のところ僕は攻め倒してるわけじゃなくて、向こうにその、うん、なんだろう、喋らせて理解をさせるっていうことをさせたいだけだから別に、ガンガン怒り続けるっていうか、それやってるのおかしくないっていう攻め方をしてるから。うんうんうん、何やったんだか自分で口で言ってみて、うんうん、もしくは絶対に隠し通そうとかするやつとかね、うんうんうん、いるけど、まあでも隠しやりたい子供の嘘ってわかるじゃないですか。そうですね、特にちっちゃいと、うんうんうん、だからすごいあの爆弾処理班のごとくその急に確信バーンってぶったたくるわけじゃなくて、外側からうまく崩していく感じはやってますよね、うんうん、あのすごいタイプの子も。そうとはいえね、うん、あの子供によってね対処方法なんてねセンサー万別なんで、ね、ただ一つ言えるのは、はい、攻め続けるだけじゃあんまりいいことないよっていう、うんうん、発展しないかもしれない、またやっちゃうし、ね、そうそうそう、喋、うん、らせないとね本当に聞いてないから。そうですね、うん、あの傍から見て他の人がそれやってんの見ててもう絶対こいつ聞いてないなと思いながら、うんうん、何について怒られてるか分かってない子たまにいますもんね。うんとかはいとか言ってりゃそのうち終わるから、うんうんうん、そうですね。新助さんの見てていつも思うのは、あの相手の話を聞き出しながら次何言えば一番効果的かすっごい戦略考えてるなっていう。
攻める場所と攻め時を考えてるから、ものすごい勉強になるんですよね。そう、なんか平然とした顔で延々と受け流し続けてることかは全く響いてないから、うん、ちょっと涙ぐみ始めたりとか、うん、ちょっと泣くぐらいだったらやっと響いたなと思って、うんうんうん、そのあたりをちょっと攻めていくとかね、いろいろやっていくとだんだん素直に喋り出したりするから、うんうんうん、そうなんですよね。なんか試行錯誤、ずっといろんな言い方、うん、言い回し、声かけしながら喋る、こういうふうに言ったら喋るかな、こう言ったら喋るかなみたいな、うん、ね、特にね、その誰かが嫌な思いしちゃったりとか、あとは、まあ、例えば受験直前の場合だと、もう今すぐどうにかしなきゃいけないとか、そういった問題もありますからね、うん、その場合はやっぱりその、発展性がないといけないというところもありますもんね。そう、うん、だからなんかね、まあ、やり方はいろいろだけど、うん、本当に人によって千差万別だから、これが正しいって言い方は僕は特にないんだけど、そうですね、こうですよとは言えないですね、うん、まあマスターなんか僕の近くで見てるからね、はいはい、いろいろ試行錯誤しながらやってるのが分かると思うけど、そう、まあ、難しいなって思います、ね、慣れなの、慣れ。そうね、そう、こういうのいっぱい経験すると、いろんな子供のね、いろんな パターンを経験するとね、そう、考えさえてくる。でもね、悔しいのは未だに前よりは減ったんですけど、子供をそのわばっていう時に感情は少し動いちゃうかもしれない。あのね、僕はなんて言うんだろう、怒るとかじゃなくて焦るって感じかな。焦るってなんだろうな、なんだろうな、なんとかしなきゃとか、少しドキドキするのかな。あ、まあ普段怒らない、怒ってるか。でも子供相手というのもやっぱり怒るという作業をするっていうのはすごい、ね、カロリー使いますよね、うんうん、まあ、相手の半分攻撃みたいな、ね、うん、向こうの攻撃するよ、こっちも攻撃するようなもんだから、楽しいことじゃないからね。そうドキドキはするな、それは俺もそうだけど、うん、だからこそ一撃目をいきなり大きい声で怒るとこっちも疲れるから、そうですね、うん、初めはちっちゃく、なるほどね、攻めていって、はい、いやいや、ありがとうございます、はい、勉強になります。そういうことでね、やっぱりそのお互いね、今言った通り楽しいことじゃないので、できるだけ効果的にやって少ない回数でね、やった方がいいかなって僕は思ってるんですね、うん、まあでも攻め方の一番スタート地点は僕は毎回決めてるのは、なるべくこっちの感情を出さない、はい、無感情のまま、あ、何やったプラスでもマイナスでもなく、何やったのって、うんうん、言ってみって、はい、うん、言わなきゃ分かんないから言っておらんつって、じーっとほぼもう無感情で聞くっていう。あ、でもそれってある意味向こうもクールになるでしょうね、うん、そう、うん、なんかやったんでしょ、うんうんうん、なんか、うん、じゃあそのあたりちょっと基本方針としてやっていこうかしら。結構、ね、うちのじいちゃんとかやってたんだよね、うん、ほい、あ、そうなの、そうされる方が怖いっていう、しんどいよね、うん、逃げ場なくなっちゃいますもん、ね、何やったか分かんないんだから行ってみてやつって、うん、だからごめんって言えばいいわけでもないし、泣いても許してもらえないだろうしみたいな感じなんです。そうだから本当に、うん、なんかやってない、だから本当にもうやばいと思って、はい、部屋から逃げ出しても追いかけたら来ないし、あ、そうなんだ、もうだからなんかね、無言で遠くから攻められてる気がして、マジ本当怖くて怖いね。そう、ただ行けば何話も続きはって、うんうん、言って、あ、やばい、言わなきゃって話取らしても無駄無駄、あ、その話しかしてこないしっていうのあったから、あ、この方法は、ね、うんうんうん、子供にこう攻めずに無言の攻撃をしてるんだなっていう、うんうんうん、なるほどね、うん、寝たふりして逃げたこともあったけど、やっぱりどうしてもどうにもなくてまた行くみたいな、うん、解決しなければいけない、でも行ったとしてもこっちは向いてくれないし話をするしかこの続きはできないっていう、うん、いやーすごいな、やっぱりこの一家はすごいな、うん、一人でわたわたしてる。ありがとうございます。ちょっとまた僕も疑問が出たらぜひ教えてください、はい、この YouTube 上で公開で質問します。はい、ということで皆さんもね、例えばその子育て関係とかでね、気になることとかあったら聞いてください。しんさん、その辺あたりはすごい上手ですよ。はい、はい、上手なのか、うん、上手、本当に上手だと思う。はい、では教室からのお知らせです。さあ、またね、現実に引き戻すような話ですけどね、面接特訓コース受付しております、日々ねやっておりますのでね、もう一日何件もやってますからね、オンラインもやってますし、今週だけで何件やったかな、数えられないぐらい日々やってますんでね、なんかやってるやってる同じことばっかり言ってるな、疲れてるな、うん、本当に今ね、埼玉県の受験が動き出したタイミングで、次意識するのは、まあ、神奈川県の試験とかね、うん、あといよいよ10月入ると都内のね面接も始まるんですけれども、多くのご家庭見ていて思うのは、早めの段階で1回やっておくとすごい楽なんですよね。
そう、例えば、10月の半ばに試験があるとしても、9月の今時の時期に例えばやっとくと、あ、なるほどねって、この子の弱点は、すごい受け答えは上手だけど、声が小さいから、それちょっと直しておきましょう。うん、こういうふうにポイントを押さえてば、持っとけばいいと思いますよとかできれば、1ヶ月練習できますからね。うん、あとは例えば、受け答えもいいし、声も大きい。でも、ちょっと滑舌弱いですよね。作業が弱いですよねとか指摘することもできるかもしれない。うん、逆に大きい声でバッチリなんで、あとは返事の仕方を気をつけましょうとか、それが前日とかだとどうしようもできない時ありますもんね。やっぱ細かい指摘ってやっぱあって、うん、面接を見てるこっちの身としてはその細かいところがめちゃめちゃ気になってきて、うんうんうん、そういうのを事前にこう早く言うことができれば、こうなんとでもなるしね、うんうん、あとは本当に会喋りなんだろう、こう予想外の質問が来たら固まっちゃう子とかには、うんうん、僕の言う魔法の言葉があるからね。そうですね、そうそうそう、はい、あれを言うとね、みんな結構喋り出す、ベラベラと。そうだから、うん、まあもちろんね、その料金がかかってしまうことなので何度もどうぞっていうのは言いづらいんですけれども、早めの段階で1回ご利用していただいて、うん、直前で仕上げにもう1回っていうのが割と今まで合格につながった過程の、うん、利用の仕方かなっていう。うんうん、ただうまいですね、下手ですねって言うわけじゃないから、うんうんうん、必ず次につながるね、そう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 、方向、それこそお伝えできるので、こちらもお待ちしております。都内組の方もぜひ今のタイミング、ちょっと早いかなと思われがちなんですけれども、うん、今やっとくとその時間分だけね、対策できるということで、すごいおすすめです。うん、確実に良くなって、着実にね、良くなっている方、毎年見てますのでね、早い方がいいかななんて思いますよ。本当に。あとね、戦略のし直しもね、お話してきますからね。うん、はい、子育て幼稚教育相談会は平日と土曜日に行っております。体験授業も受付中、11歳6ヶ月から年長さんまでお待ちしております。連絡先です。電話番号が 03-339-0750 番。お急ぎの方、メールがなかなか返ってこないという方、メールね、トラブルたまにありますからね、ぜひお電話ください。申し訳ありませんが、よろしくお願いいたします。メールアドレスは info@friendly-school.com です。面接特訓等の、リンクは、現在ご覧いただいている YouTube の概要欄に開いていただくとリンクが貼ってあります。フレンドリースクールでは引き続き小学校受験、幼稚園受験、海外での教育、英語教育など幅広いテーマでお話をしてまいります。皆様からのテーマリクエストも大歓迎、メール、YouTube のコメント、Twitter などでどうぞ。またよろしければチャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。お願いします。はい。ということでね、急に暑くなったり寒くなったり大変ですけど、体調お気をつけて、本日も最後までありがとうございました。ありがとうございました。失礼いたします。